120秒でわかる卓球チャンピオンラケット第1弾のリバタフライビスカリア。明けましておめでとうございます。ごきげんよう。皆様卓球してますか？このチャンネルが始動したのがちょうど2年前の元日ってことで、ちょうど2周年に当たるわけですが、当チャンネルの動画で1万数字回ってる動画が2本目にアップしたビスカリアの超速解説なんですね。あの時はとりあえずやってみようって感じでやってたんで、動画の出来としては今見てみると結構荒いんですよね。というわけで今回はビスカリア解説をセルフリメイクします。低のいい拡大再生産です。ブリリアントビスカリア、シャイニングアリデートカーボンということで、それでは行ってみましょう。ビスカリアは1993年にバタフライから発売された攻撃用シェイクハンドのラケットです。新素材アリデートカーボンを搭載した第15のラケットで、繊維素材アリデートをカーボンと交色させた特殊素材です。アリデートのみもしくはカーボンのみを採用したラケットは当時すでにありましたが、それぞれに不足していた弾み、回転がかけにくいという要素を補う形で開発されました。ちなみにアリデートは固有名詞、アリデートの素材はベストランファイバーという繊維素材です。ケブラーやアラミドなど特性がよく似た素材ラケットは多いんですが、一応別物です。厚さは 5.8mm、 合板構成は上板にコト、添え木にリンパ、芯材はキリン。この構成は様々なラケットにも採用されており、同社のラケットではデモボール ALC、 チャンジケ ALC、 ファンジ ALC も同じ構成で、違いはグリップのみです。ただグリップ内に空洞があるかないか等で重量に差が見られるケースがあります。デモボールは四角いグリップが特徴で、サービスポイントと言えるでしょう。他にも中国式グリップや顕著な違いが見られております。その中でも特に使用者の多いフレアはやや太めの形状をしており、手にフィットするという意見が多く、全身での両ハンドの切り替えが得られやすいとのことで、ビスカリアフレアのグリップを真似したラケットも多数あるとの噂。ちなみに5倍合板の名作コルベルのフレアはやや1ミリ薄いんですが、形状はほぼ同じ。同じ ALC 素材を使用したラケットの中では、後発のボルの使用するデモボルスピリットや3枚ご飯でより弾むコンリンホイスペシャル、常磐がリンバのメイス等のバリエーションの影に隠れてしまい、ビスカリア自体は一度廃盤になりました。しかしその後、庭後期やチャンジッカが使用したことが広まったり、プロボール移行後に ALC ラケットの人気が再燃したことから2019年に復刻、今や定番ラケットの一つです。いろんな選手に使用されており、粘着ラバーに合わせているのはチャンジーカや石川佳純、カステロ、ファンデントンなど、テンションを張っているのは平野美宇や吉田正樹など。2021年にスーパー ALC という特殊素材の使用量を多くして弾みを強化した特殊素材が開発実装されました。こちらは合板構成はそのままに、特殊素材を差し替え、振動特性などをそのままに抑えたまま、反発性能を引き上げパワーアップさせたというもの。微調整によるものか、厚みが従来のビスカリアと比べてわずかに薄くなっておりますが、端的に表現すると感覚はそのままに弾みが良くなったビスカリアということ。平成初期に引き続き、令和でも新素材を搭載して世に出てきたビスカリア、今後も世界で活躍する選手たちに愛されることとなるでしょう。以上です。今年もよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。繊維素材アリデートをカーボンと交色させた特殊シャツ。またこれ。